さあ、アタックエントラントプロドライバーの一角、柴田優作様、はい、お疲れ様です。お疲れ様でした。まあ今シーズン、はい、ベストも更新したし、はい、非常にいい仕上がりで車持ってこられたと思うんですけど、はい、どうでした今日のイベントは。お客さんがねすごいたくさん入って、はい、でこれだけの台数、を上手に回して、途中大変なこともあったかと思いますけど、はい、まあ、今後半戦に来て、まだちょっと早いですけど、いいイベント成功じゃないかなと思ってますけど。素晴らしい。やっぱりプロの目で見てもこのイベントすごいなって感じます。いやいや、すごいですよ。このチューニングカーを見に来たお客さんたちがこんなにね、たくさん来てくれて、もう本当最高ですよね。なんかいつの間にかこんなね、青木様の企画したイベントがこんなでかくなっちゃって、はい、10周年にふさわしい。そうですね、いいイベント。スタンド入りとかも、はい、ちょっと見たことがないほどのですよね。観客の皆さんが1部屋入っていくときとか結構テンション上がりますよ。あれ上がるよね、あの瞬間ね、はい、こっちじゃなくあっち見てますから同じマインドなんだそこ。そう、同じです、同じです。で、今年のアルボーさんちの S2000 どうですか、はい、そのアップデート箇所だったりとか、うん、はい、見た目が多分ほとんど変わってないな。変わってないよね。ですけど、はい、変わってないんですよあんまり、はい、各部を。じゃあ何、これだけでタイム上がったの、まあ、と言いたいんですけどそれもちょっといやらしい感じなんで、はいはい、まあ、いろいろ微調整、はい、その車高だったりとか、はい、ダンパーだったりとか、あとスーパーチャージャーの使ってるんですけど、はい、それの特性をちょっと変化させたりして、まあ、低回転寄りにしたり高回転寄りにしたり、はい、プーリーのサイズで変えれるんですけど、その辺をちょいちょいテストしながら今日臨んで、はい、まあまあコンディションが良かったらもしかしたらってありましたけど、52はちょっと見えてたけど、2は言い過ぎかな。でも最近の GT ドライバーさん、ね、控えめなんだよね。3の前半ぐらい、3の前半、はい、でほら今年はね、吉高さんもベスト更新されましたし、はいはい、やっぱりあれも優作君の味付けでもって、そうですね、はい、お互いで走ってフィードバックしてて、もうかなりねこう情報交換しながら、あ、そうなんだ、ね、はい、やってますけどね。あ、なるほど。ちなみに今シーズンも GT の方はまだ未定です。いえ、そうなんですか。本当に未定でございます。本当に、はい、まあでも多分ねこの引く手あまたのドライバーさんなんで、おそらくまたねテレビで拝見することになると思うんですけども、そうなれるように頑張ります。来シーズンはね53の前半、そうですね、まあ、今53の前半にバンちゃんとマックスがいるんで、そうなんですよ、ちょっとストコの声をやっつけてください。届かないかもしれないですけど頑張ります。一緒にやっつけいきます。俺も頑張る。頑張ります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。アルボーの柴田さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。もう過去何年もやっていたサンマルコアラ